こんにちは。田辺聖子の万葉散歩から万葉百首の五十五首目をお送りします。我が瀬子と二人見ませば幾ばくか。この降る雪の嬉しからまし。我が瀬子と。 二人見ませば行くばくかこの降る雪の嬉しからまし光明皇后巻八の1658これは東皇后すめらみことに立てまつる御歌一首とあって 天天皇は正武天皇は武である。「我が瀬の君と二人して見るのであればどんなにかこの降る雪がうれしく思われることでしょうにこの薪は四季に分けてあってこれは冬の総門に入れられている」。 どういう背景で読まれたものかはわからないがなんだかおおらかで育ちのいい歌であるのびのびと明るい品のいい甘えぶりで天平の花とも言うべき光明光合の美貌さえ彷彿とするではないか私たちは正倉院に伝わる 光明皇后の異木を知っている楽器論のあの筆跡にみなぎる力強い筆力朗老たるしかし男勝りというのではない「当三条」という署名にも見られるが何とも言えぬ愛嬌が好もしいあの筆跡を思い浮かべれば この歌は誠に似つかわしく皇后の法令と合法を合わせ持った魅力を知ることができるように思う我がせこと二人見ませば幾くかこの降る雪の嬉しからまし我がせこと 二人見ませば幾く,くか、この降る雪の嬉しからまし。これで万葉百首の五十五首目は終了です。ありがとうございました。